はい、皆さんこんばんは。今日はですね、夏といえばイカメタルということで、真夏の湯滝の方をやっていきたいと思います。僕ね、イカメタル初心者なんですよ。デビュー戦がなんと開始早々2時間でロッドが折れちゃうという、購入したばっかりのロッドだったんですよ。買って2時間後に折れるっていうね、悲劇のデビューを飾りまして、製品の強度なんかも踏まえて再度検証していきたいと思います。それとですね、エギング同様ですね、滑るエギというのがあるみたいで、はい、まあ、調べました、いろいろ。はい、私調べてきました。釣れるアイテム見つけました。見つかりました。素敵やんと、素敵やんとバラチンみたいな感じで、お届けしておりますけど、もう僕が一番最初調べたことは釣れてる、仕掛けですね。まず方法が2つありまして、鉛吸ってにドロッパーみたいな、これがイカメタルですよね。重り具っていうのが、ね、鉛があって、ぜひ重り具という方法ですね。どちらもまあ釣れてるという情報だったんですけど、その中でも皆さん、イカメタルにも重り具にも使用できるドロッパー兼エギがあるということで、しかもそのエギが超釣れるということで、購入してきましたんでご紹介したいと思います。シマノさんのスイスイドロッパー、カラーはね、グローケイムラということでの 1.85、ちっちゃいですね。これがめちゃめちゃ釣れるということで、はい、今回買ってきました。消化を楽しみに、使用していきたいと思います。それとですね、重要なこと、南郷の、鉛吸ってを使えばいいのかということで、事前にね、船長の方にお聞きしまして、40号の鉛と、鉛吸って買ってきました。これも重要だということで、ドン、はい、仕掛けのね、リーダードロッパーまでの枝数、この長さがね、肝だということで、皆さん今回ね、短い方がいいというお話だったんで、ドロッパーの枝数5センチのものを購入してきました。一応ね、購入した製品、お見せします。ドン、こういったもんですね。はい、ということで、初心者、まあ、イカメタル2回目ということですけど、いろいろ勉強してきたんで、気持ちは中級者上級者と、そういう思いでございます。今日の目標50枚いきましょう。それではご視聴よろしくお願いします。やるべ。タックルはですね、 SLJ スーパーライトジギングで、使用しているベイトタックルと、イカメタル専用のロッドですね、イカメタル GR2、 これがね、折れたんですよ。はい、お世話になる船はね、岩崎市から、出港する遊漁船第8ふみ丸に、収めます。よろしくお願いします。まずね、重り具をやっていこうと思います。日が、暮れるまではライトが焚いてもね、イカはボトムを回遊するそうなんで、重り具で広範囲にね、探っていこうと思います。ジャッカルさんの、重り具仕掛けですね、リーダー。重り具の仕掛けは、スピニングに、組みました。でベイトの方は、もうイカメタルの準備をしていきたいと思います。到着しました。1投目、重り具からスタートです。はい、水深50から上目やってみてください。釣れたらタナバ共有してくださいね。大体何メートルずつ、抱いてきたっていうとか、腰でやってください。今釣れたんだけど、めちゃめちゃ上でしたね。ダブル仕掛けじゃちょっと分かりにくいかも。まあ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 、
ライブの競争なんで40号から30号変えました。今上から10ぐらい、めっちゃ上、超上。めっちゃ上やから、当たりは分かるね。やっぱり一本枝の方が、シングルは当たりが分かるから楽しいね、気持ちいい。ちょっとやろう。色変えましたよ。シマノのフラッシュブーストドロッパー 1.85。日付セットを持ってきてるんですよ、皆さん。ホールでしたね。ちょっとサイズアップかも。ホールやったね。サイズアップ、サイズアップ。サイズアップ。うわ、これでかい。これでかいじゃん。お気づきした、お気づきした、早く。KM ラブロー、今んとこ2連発。食うてる食うてる食うてる。ちょっと待って、これ KM ラドロッパーの賜物じゃないの、これ凍るよ、これも。怖いですね、ホラーですね。ギボですね、ギボってますよ、これ。うわ、 KM ラドロッパとかやっちゃうんだから。当たってるな。
中で食ってきましたね。イカメタルということで、今回イカちゃん釣れたね。トータルね、45杯ぐらい釣りました。オープニングでね、紹介したオモリグ、ちょっとでわからんわ。オモリグはちょっと難しかったですけど、いや、イカメタル、イカメタルの当たりっていうのも、ヤリイカの当たりってこうすごいちっちゃいんで取りづらいんですよね、当たりをね。ただ今回はですね、その使用した仕掛けリーダー、ここのね、こうドロッパーをつけるところの枝、ハリスっていうのかな、ここがね、短いもの使ったんですけど、これ当たり分かったよ。シングルのドロッパーの枝、ハリスが短い仕掛けリーダーを、ぜひ皆さんおすすめです。ドロッパーもね、いろいろ使いましたよ。いろいろなカラーね、もう普通の布が巻いてる昔ながらのやつとかも使ったし、それでもね、もう釣れたしね。でも船の上でね、やっぱり釣れてない、釣れない時間ってあるんですよ、どうしても。その時釣果を出したエギがこちら、ドン、はい、来ました。ありがとうっていうことですから。シマノのスイスイドロッパー、グローケームラ、こちら良かったですね。7人8人ぐらい乗ってたのかな、釣れてない時に僕だけ連チャンしたんで楽しかったわ。今年あと1回行きたいんだけどね、スケジュール見てまた行けそうなら行きたいと思います。僕初心者なんで参考にはねならないかと思いますけど、はい、少しでも面白かったなと思う方はね、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。